日6尾目、ヤマメですね。ちょっと場所移動して、こういうトロのところで、最初この前ここでニジマスの45ぐらいのやつ、逃げられちゃったんですけども、それいるかなと思って、ちょっとそこの、なんかおよそ魚釣れそうにないところについてるんですが、あそこがちょっと白泡が出てるぐらいじゃないとダメみたいで。で、そちら側の、向こう岸ギリギリを引いてきたら、ヤマメでしたね。1人はスプーンです。200円くらいで買ったデフレのスプーンです。よし、いや、釣れりゃなんかね。